どうも、ラオチンです。100英雄伝にやっていきます。よろしくお願いします。さあ、今日はコメントをいただきました。ありがとうございます。この本拠地に隠し部屋があるらしいんですよ。今日はそこに行ってみようと思うんですけども、本拠地の3階です。3階に隠し部屋があるらしいんだよね。行きまーす。本拠地3階着きました。ここの東側にあるらしいんですけども、ここか。ここ、あ、ここね。あ、確かに、地図見てもらったときに、緑色が扉ですよね。緑色が扉。ここ確かに緑色じゃない。だけども、あ、ほんとだ。隠し部屋だ。中は、薄暗いね。なんか、改装中みたいな感じになってますけども、特に何もない。特に何もないっすね。あ、でもなんか怪しいぞ。なんかダウンロードコンテンツで、なんか新しい部屋がここできそうな気がしますよね。カウンターがあって、ここでなんか受注をするような感じ。で、円卓がある。あ、ここなんかね、すごい意味深な感じがします。これダウンロードコンテンツで使われるんじゃない?ここ。はい。ということで、今日はコメントありがとうございました。本拠地の3階に、本当に隠し部屋ありました。3階のね、右奥ですね。右の下の方の奥の方かな。扉の表示はないんですけども、移動するっていう風に出ます。そして丸を押すと、入場することができます。で、中に入るとこんな感じで、特に何もないんだけども、今後何か使われそうな感じの部屋ですね。うん、ダウンロードコンテンツが来るのであれば、間違いなくここで何かが、行われる場所なんでしょう。何ができるんだろうね。うん、まあ、ちょっとわかんないですけども。はい、こんな感じです。皆さんぜひ行ってみてください。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。